はい、はい、ライスペーパーに、ライスペーパーに麺と生クリーム包んでみました。いいじゃないですか。ちょっと私のオールフリーの方で、あらもう今日は昼からね、いいじゃない、行っちゃおうかなって、うん、オールフリーをね、こういうの初めて食べる。ね、私もこれ初めて食べる。これ流行ったじゃないですか。うん、若い子はね、すぐ何でもライスペーパー包みますから、最近。はい、では、乾杯。ありがとうございます。あ、うまい。うん、もう水飲み放題なので、どんどん飲んでいただいて。光栄です。はい。ちょっと食ってみようかな。手で食べなくていいの、それ。あ、手で食うの、これって。手で食わないの、それ。あ、そうなの。食ってみるよ。はい。うまかっちゃんからね。いただきます。っていう音が欲しかった。うまいよ。うん、うまい、うまい、うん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 、うまい、うまい。まあまあうまいけど、うん、ペイちゃんはやっぱ進んないとダメだよね。そんな大感動があるかって言ったらないわよ。正直ね、まあ、ニュージェネレーションを楽しむっていう意味で食ってみましたけど、うん、まあ、本来は多分、うん、おつゆがないラーメンとかを包んで食べるみたいな感じだと思うの、うん、まあ、今腹減ってから何でもうめえけどさ。こんなにもちもちすると思わなかった、うん、ライスペーパーって、うん、このね、うまいよ、もちもちが良さげで、うん、音とか、うんうんうん、ラー油とか欲しい。すごいね。欲しい？うん、うまい、うまいけど、なんかあれだよね、やっぱあんま上がってはないよな。明らかに。このもちもちはやっぱ生クリームとかの方が合うと思う。だからこっち美味しいと思うよ、すごい。確かにね、大福みたいな感じでさ、うん、生クリーム食べてみようか。分かった。これオレオみたいなね、クッキー、うん、これ美味しそう。どう？うん、うまっ。あ、これ超うまい。これも美味しいね。これ超うまい。甘いもん包んだ方がうまいよ。これはいい。うん、このオレオがうまい、めっちゃ合うね。うん、うん、うまっ。あ、これ大正解だ。うん、これうまい。こうしてください、皆さん。うん、これなんだっけ、ラクサっていう、うん、あの日清のカップヌードルのラクサ味、うん、ティッシュね、ティッシュ、ティッシュ、ティッシュ、これ野田さんがあれかなと思う。すごい可愛いよ、生クリームつけて口に。浅田美代子みたい。あら、あの子はどこの子。ギリギリ振り絞って。すげえんだけど匂い。これ絶対美味しいと思う。カレーみたいのさ、これも美味しいんじゃない？どう？うん。あ、うまい。うん。でもやっぱさ、生春巻きとか作るさ、もんじゃん、これ、うん、ライスペーパーって。だからこれ多分あっちの味に合うのよ。向こうの味に多分ちょっと癖あるさ、うんうん、体型、うん、でもやっぱ何でもかんでもライスペーパーにさ包むと飽きるな。これね、ああ今また違うの食べたい。わかる。髪の毛切ったの？切ったよ。結構切ったね。そうだよ。ちょっと平成じゃない？ Y2K っぽくない？あ、そうそうそう、一歩違うくなると、うん、かぐちかっこみたいな。あ、どう？よく言えば、ね、よく言えば、ん？気持ち悪かった。わかるよ。テンションがすごい下がってるやん。うん、なんかやっぱさ、私たちさ、うん、やってみて思ったけどさ、うん、小細工なしの方がいいんだ、多分ね。なんか。あんだけさ、いろいろ手間かかってさ、ライスペーパー濡らしてさ、水切ってさ、包んでなんてやってたのにさ、なんかこんぐらいかよと思って、そのくれる感動、誰を責めていいのかわかんないよね。流行らした世の中よ。そうだね。一回ちょっと
野呂さんと食いたいと思って持ってきたもん食っていい？お願いします。でっかいこれお休みして。金のポン。昨日中目黒のドンキ行っちゃってさ、うん、夜。あ、中目行ったの？そうよ。中目黒の。おしゃれよ。おしゃれでしょ。男の車なんかで行ってみたいけどね、中目黒のドンキなんて夜。経験者？さすが。まず経験してます。さすがだわ。いいな。運転テクニックも見れるよ、中目のドンキホーテは。あ、難しいのちょっと。難しい。すっごい狭くて、カーブが。駐車場に行くカーブはものすごい狭いの。はいはい、そこで男の運転を測るっていう手もある。野呂さんの運転じゃ無理か、じゃあ。うん。中目のドンキ行くと、ウツボ見ちゃうわ。うん、水槽の。前田さ、そういう時間もいいのよ。そういう時間も見ていただきましょう、皆さん。いいですか、すいません。こういう時もあります。何も出てこないわっていうさ。うん、細かすぎて。伝わらないものまね。伝わらないものまでで、中目黒のドンキのそのウツボの真似したい人いたわ。あ、素晴らしいわね、うん、着眼点が。完全に一番面白かったのは、みかんの黒柳。あ、見た、それは見た。世界不思議発見の、あのリアクションをする黒柳徹子をやったんだけど、うん、みかんの黒柳徹子が一番面白かった。面白かったね、あれ。うん、あと金太郎の平子里沙が面白かった。面白かった、見た。パックした後の平子里沙の話。ギリギリよあれ。どこも、いやいや、ギリギリアウトでしょ。アウトね。アウトよ。あれはアウトよ。うまい。うまい。一番うまいわこれ。うまい。やっぱこれが。一番うまいこれ。待って、そしたら。何？もうお菓子パーティーになっちゃうの？お菓子パーティーでしょ。すごい。アメリカンサイズ。これどこで買ったんかな。コストコではないの。もう。もう一回で食べきれる開け方しようとしてるわ。ごめんごめん、こっちか。大胆な開け方、さすが。腹から開こうとしたもんだよ。やっぱ大胆じゃなくて。誰なの誰なのそれ。オリジナルの。今日めっちゃオリジナル多いんだよね。誰かの真似かなと思ったら。今日なんかすごい、今日はオリジナルが湧いてくる日。大胆に持たなくて。でもさ、腰が痛くても。でもあれね、やっぱ野呂さん、去年よりも骨格が渡辺真知子に近づいてる。やべえ。なんか似てきてる、やっぱり。やばい、だからもうチーズの味するか。え、あ、チーズだ、やっぱナチョチーズです。めっちゃ濃厚これ。何、次から次へとなんか出てくるわね。何今度。これあげる。ありがとう。トルコで買ったチョコレート。トルコで買ったチョコレート、うん、トルコってチョコレート有名なの。これナッツ入ってんの。ピスタチオ。あ、ピスタチオも有名なトルコ。ね、行ったのトルコ。うん、なんで行ったよ。私聞いてないね。私聞いてた。聞いてないかも。いつ行ったの、今年。そう、最近だよ。すごいじゃん。1週間約。すごいじゃん。あ、お土産もの。野呂さんどっか行くと必ず買ってきてくれるから。ペイちゃんも同じなの。あの北海道で買ってきてくれたスープカレー美味しかったよね。スープカレー見たよ、動画見ね、食べてくれてる。ファンだから。これの中でどれがいいか。え、かわいい。かわいいよね。いい、あ、よかった。かわいい、よかった、よかった。どれがいい。ピン、うん、え、これちょっとかわいい。めっちゃかわいいでしょ。かわいい、色かわいいでしょ。待って、かわいい、これすごいかわいいんだから。え、これかわいい、これ。あ、これやっぱこれだよね。やっぱめちゃくちゃ可愛いね、これ。可愛い。ね、可愛いっしょ。あ、お、似合うじゃない。うん。あ、似合うじゃない。それめっちゃ可愛いよ、ふぺちゃん。あ、これつけて帰ろうじゃん。ふーちゃんって言いそうだって。もうふーでもぺーでも変わんないわよっていう。これも可愛い。うん、可愛い。あ、よかった、そんな喜んでくれて。私ね、何の収集癖あるかって言ったらね、ピンなのよ。あ、韓国で買ってたでしょ、うん、で私くれたじゃない。あ、可愛くて使ってんの。よかったよかった。そうで、あ、こういうの好きなのかなと思って。私ピンはね、あれなの。よかった。じゃあ今度どっか行った時にまたピン買ってくる、うん、これちょっとなんか私あれね、この
華やかやすい。華やか、この後ろのさ、これもブルーだしさ、毛先の感じ、これも綺麗な、何紫、あれみたいじゃない、あの何、恋愛レボリューション21のミュージックビデオ髪型ね、この二つ結び、そうそう、でそれ今流行ってるやつじゃん、そう、うん、あのちょっと平成、平成リバイバル系、平成リバイバル、え、ちょっと可愛い、めっちゃ可愛い、ブルーが似合うね、私ブルー好き、ね、ブルー似合うよ、すごい、じゃあこれこれいただくよ、これ、うん、これ全部、全部、え、全部だ、全部だっつって、これ全部いいの、そうだよ、私ここから選べって言われてんのかな、違うよ、そんな、あたしそんな耳っちいこと言わないよ、嬉しいわ、うん、何美味しかった、トルコ、あ、ガゴグンボ美味しかった、何が有名なの、ケバブと、ケバブってトルコ、あ、トルコか、ドネルケバブってさ、このぐるぐる回ってる、はいはいはい、あれだけだと思うでしょ、思ってない、もしかして、あ、思ってるわよ。思ってるでしょ。思ってた。すぐ言って、思ってるって。うん、思ってたでしょ、うん、トルコのケバブって何十種類ってあるんだって。うん、もう永遠にあるの、ケバブ。うんうん、めっちゃ驚いてないやん。うん、じゃない、普通そこ、うん。私もう1種類ぐらいしかないと思ってた。その、うん、削って食べるだけ、みたいな。他はどういうのがあるの、だから他は、お肉を使って、うん、で焼いてっていう工程の料理だと全部ケバブになるんだと思う。あ、うん、トルコの男どうだった？鼻大きかった。ってことはじゃん。うん、ってことはってこと。知らない。見てないけど。鼻が大きいということは、鼻が大きいということは、みんな鼻がすごい大きかった。ああ、いいじゃんいいじゃん。なんかいい具合に力抜けてんだよな。うん。いい意味でもどうにでもないと思ってるじゃない、なんかすごいのんびりしてる、時間が早く合ってるからじゃない、逆に、あ、今日時間も早く合ってるし、あ、ちょっと気持ちに余裕があるからじゃない、そうかもね、うん、2023年一番聴いた曲は藤井風じゃないやつ、藤井風のさ、まあこんなんもう鉄板だけどさ、今もう花、花、あれもう私何回聞いても飽きないんだけど、大好きよ私も、 ね、 ね、私目覚ましにして、花のねサビの部分を、いや、それが私の設定がよく分かんなくて、うん、もう最初のイントロでれれれれじゃんじゃじゃじゃんじゃじゃじゃで、はいはいはい、これでゆくみたいな、うんうんうん、私高橋真理子の歯がゆい唇、それ超聞いた、歯が良かったんだろうね1年間で1年間歯が良かったんだろうね、1年間確かに歯が良かった感じするよね、うんうん、酸いも甘いもあの、うん、そうなんだ、ね、ちゃんと味わったんですけど、なんか結構アグレッシブにいろいろ外に出たり、そうね、なんかみんながこう引っ張り上げてくれた、私の周りのみんなが、ズーンって多分もう一人でいたら多分なりかねないから、うん、いろんなとこに多分こうやって連れ出してくれる人がいたから、うん、多分なんとかマジでいろいろあったよねまあ全部含めて、うん、あの絶対に忘れたくない1年になった、まあそうなんだろうね、うん、きっとね、うん、記憶から消し去りたいみたいなことを、うんうん、はない。ないね。一つ一つなんかちゃんと、うん、あの刻んでいこうみたいな気持ちで今はいるけど、うん、だからさ、ペイちゃんも人をたくさん支えたと思うし、うん、いろいろといろんな場所で、うんうん、その分、うん、みんなもなんか多分支えてくれたこともたくさんあると思うし、うんうんうん、っていう感じだったよね。本当に私もなんか今年なんかひっちゃかめっちゃかな一年だったよね。次から次へと何か起きる感じだったよね。そう、一つなんか落ち着いたかなと思ったら全然違う角度から、いや、そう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 、何かが、そう、今年一番忙しくなかった？いや、そうかもしれない。私一番今年充実してた仕事の面では。そうだよね。だから来年怖い。なんかいろいろなんかまたまたこれなんか流れってあるじゃん、やっぱ人って。そうだね、流れの中で、うん、来年の流れってどないですかみたいな。来年ね、私本当何にも起きないで終わると思う。
2023年始まった時は、うん、あ今年なんかすごい、あそうだよ、大きそうみたいな。そうだってさ、一緒にさ初詣初詣行ってさ、だから全部ほとんど大吉だったよね、ペイちゃんは。そうだよね、大吉で、そうで、なんか初めて行った神社だね。そうそう、そしたらなんか声が聞こえたみたいな、あそうそうことがあったのね。そうなんかお賽銭入れたら、あそうそうそう、なんか感じたんだろうね。でもそう、私会話しちゃったみたいなね。そうで、こえ怖いってなって、そうお礼参りしたの大正解で、うん、私あなた、うん、ペイちゃんがお礼参りに行ったっていう出来事を思い出して、うん、あじゃあそれがやっぱ良かったんだと思って。うん、まあもうすぐ2024始まるけど、うん、何か起こる気もしないわけ静かに終わってく多分2024は。でもなんかやりたくなるよ、はい、きっと。きっとそういう気持ちにはなるよ。かな。うん。だからさ、ロケ行きたいみたいなこと言ってなかった。今年それ。うん、言ってたよ。その時だから随分いいことあったのよ。だから随分いいことあったのよ、その時私。なんだ。なんか思うわけないもん、そんなこと。行きたくない。言ってたよ。行きたくない全然。怖いわ、言い方ついたから。びっくりしたけど。今の忘れないでおくね、演技の仕事するときに。どういうときに役立つの、あの目。なんか、三途の川渡れって言われたときに。どんな役それどんな物語なんだろう。夢の中に行っちゃって、うん、で現実世界って夢が分かんなくなっちゃってるときに、うん、結局なんか三途の川渡れみたいな引っ張りが来て、うん、行きたくない、行きたくないっていう感じがすごいハマってさ、うん、今の目今の目と三途の川の手前の目だったんだ私、うん、すごかった、うん、本当になんか行きたくないっていう、やりたくないっていう、うん、そうだね、やりたかねえんだよな、もうやりたかねえんだよな。やりたかねえんだよな。